私の好きなあのテニス漫画？でもこんな表紙見たことない。考える？気になる。分かったわ。先生には言わないでてあげる。その代わり一つお願い聞いてくれる？ブツは持ってきたか？お兄ちゃんが捨ててたの。量は申し分ないな。そんでどうだ？修行成功か。じゃあ品評会ね。俺の獲物はダメだ。不人士ばっか。そういうのは振り出し物だぞ。さすがだ。ソムリエ君だけ？私も来ないって思ってた。すごい雨だしね。でも来ちゃった。ここに来れるのもあと。なんでもない。最近新しい本入ってこないから足りなくなっちゃった。これ？ソムリエ君が最初に見せてくれたもの。私のお気に入り。これは近そう。ソムリエ君の宝物よね。
実はね、メガネでも学校じゃずっと秘密にしてたのに。じゃあ別のお礼。そうだ、明日お兄ちゃんのすんごい本持ってくるから、楽しみにしててね。最近うちの生徒が空き家に入り浸っていると聞きました。いかがわしい本を持ち寄っているとのことなので、今から抜き打ち検査を行います。カバンを机の上に出してください。嘘、バレた。ソムリエ君にあげるすごい本がカバンの中に。よし、OK。よし。よし、OK。これはとんでもない。これは募集です。職員室まで来なさい。ソムリエ君が私をかばってくれた。あの小屋の秘密がバレちゃったから、中を片付けられるのは時間の問題。私にできることは。せめてソムリエ君が私に託してくれたこの本を守らなくちゃ。もう片付けに来た。誰もおらんな。早く出て行って。いや先生、実は別に怒ってないんだ。お前くらいの年じゃそれくらい普通だ。先生もよくやったもんだ。ただな、あの家にはもう入るな。あの家はな、今日取り壊されるんだ。